はい。そんなわけで、ヘアドベイクも完了したところで、単独配信の環境も整いました。何度も言いますが、これもすべてね、無料で使えるバーチャルモーションキャプチャーのおかげでも行います。次の課題はあれですね。もっと部屋のプレイエリアを広げることと、あとは、まあ、リアルの部屋のね、リアルの部屋のプレイエリアを広げるのと、あとは、HMD 被んないといけないっていうのがちょっと大変な部分でもありますので、ね、これを、どうにかするっていうのをもうすでに対策準備しております。もうアマゾンでポチりました。ヘッドバンド型トラッカーホルダーみたいなものですね。これを使ってモニターで、ね、管理しながら収録すれば完璧なんじゃない？多分。ね。こんなに簡単にね。今ちなみにこれ3点トラッキングでやってるんですけども、ね、これぐらい簡単にできるんですよ。皆さんも試してください。バーチャルモーションキャプチャーは無料。何度でも言うぞ。バーチャルモーションキャプチャーは無料。もうちょっとあるかな。手にコライダーとかつけちまってもいいかもしれないな。あとあれだな。もうちょっと光源足して顔が暗くならないようにしないと。